一番近くで見つめてるよ、あなたのこと。来年は、私もあそこに。ナイチンゲール戦士。あ、我はここに集いたる人々の前に厳かに神に誓わん。我が生涯を清く過ごし、我が務めを忠実に尽くさんことを。我はすべて毒ある者、害ある者を断ち、悪しき薬を用いることなく。博愛。秋めいてきたね。ほんとだね、なおちゃんや。お姉ちゃん、おばあさんみたい。猫と縁側で日向ぼっこしてゴロゴロ過ごしたいよ。うん、お供はおせんべかな。
やわやわの濡れせんべいさんでお願いするよ。硬いの苦手なんでね。本格的だ。もう秋か。夏に比べると空が高く感じるよね。おう、文学的表現。そうかな。どんな秋になるだろうね。穏やか希望。なおも、それが一番だよね。うん。でも、来月には文化祭もあるし、また忙しくなるんじゃないかな。文化祭は楽しみたい。お勉強と並行して準備しなきゃいけないんだよね。大変そう。準備期間は学校休みにしたらいいのに。そんな素敵な学校、どこかにあるかな。姉妹。おはよう、いつきさん。おはよう。あれ、一人？さくやさんは？ん？起きたらいなかった。先に学校行ったんじゃない？へえ。珍しいね。ゆうべすっげえ大喧嘩してさ、多分それで。そうなんだ。あれ、ゆうべ声そっちまで聞こえなかった？結構な怒鳴り合いだったんだけど。聞こえないよ。聞こえたら飛んでってるもん。あれ？っていうか、喧嘩なんてありえないって、前。ああ、そうさ、言ったよ。普通の喧嘩はね。はい？だから言ったでしょ？大喧嘩だって。ただの喧嘩と大喧嘩は別。何が原因で？秋だからかね。いやいや、意味わかんねえ。お姉ちゃん、言葉遣い。ほら、女心と秋の空って言うじゃん。それっしょ、多分。さくやさんって、怒ったらどんな風になるんだろう。すげえぜ、ドロップキックかましてくるから。お嬢様レスラー？うわー、かっこいい。多分しないよ、お姉ちゃん。うん、嘘。だよね。ちょっとワクワクしちゃった。まあ、なんていうか、怒った時の昨夜は超可愛いって感じ。あ、三大なんとか。萌えポイント、身を削らないと見れないんだけどさ。
と仲直りした方がいいよ。余計なお世話。てか、あんたにだけは言われたくないね。バカだからか、死刑だ。おはよう。おはよう、いつき。おはよう、アスカ、ナオ。おはよう、サクヤさん。おはよう。今日は早かったんだね。早くに目が覚めてしまっただけよ。知らね。そりゃ大変だ。二人、何かあったの？いや。うん。大事なテストがあったかしら。喫茶店学習発表。なぜカフェにこだわるの？意味がわからないわ。学習発表こそ、そんなの文化祭でわざわざやんなくても。学外の人に看護のことを知ってもらういい機会でしょ。文化祭は祭り、お祭りなんだよ。祭りにはセレモニーという意味もあるわ。むしろパーティーとしか理解しない方が不純よ。恥を知りなさい。恥ってひどい。うわあ、それも興味あるけど。文化祭といえばカフェだよね、なおちゃん。え、もうそういうのもあるかな。私は聞いたことがないわ。到底真っ当な考えには思えないわね。くっむん。文化祭では喫茶店がやりたいね。だいたいアスカが言っているのはお遊び感覚のカフェでしょ。そんなことをするのは高校生までにして。看護学生である私たちがすることじゃないわ。くもんねここは引けない。学習発表なんてまっぴらだ。アスカちゃん押されてる。
つきそ。はい、反論はなし。では、私たちのグループは学外からの来客に向けた学習発表で。はっ、わあ、またまた、違くて。まあ、急いで今決める必要はないんじゃないかな。また話し合うとか。あまり時間はないけれど、そうね。アスカ、私たちのことなら心配いらないわ。だから立ち入らないで。勉強に集中できなくなっちゃうのが心配。あいたたた。なおはお姉ちゃんしか大事じゃないから。なおちゃん、ひょっとして怒ってる？うん、ちょっとね。怒ってるっていうか、やきもちかな。なお、心が狭いから。そんなことないやんか！お姉ちゃん、サクヤさんのことが好きなの。もしそうなら、するよ。ほら、帝都看護のオープンキャンパスの時、お姉ちゃんが風邪ひいていけなかった。あ、うん、それが？その話するんだろう。その時ね、昨夜さんと五木さんも来てたんだ。え？そうなんだ。見かけたくらいだったけどね。向こうはこっちのこと全然気にしてなかったし、二人すごい目立ってたよ。わかる気がする。同じ学校に入って、同じクラスで学んだら、お姉ちゃん、二人のどっちか、好きになっちゃうんじゃないかなって、思った。お姉ちゃん、面食いだし。ええ、そんなことないよ！あるよ。ずっと一緒にいる妹の目を舐めないでください。
面食い。まあ、ミーハーではありますが。そういうことです。なんか恥ずかしいな。覚えててね、お姉ちゃん。ナオはお姉ちゃんの特効薬で、スイートシスターで。うん。お姉ちゃんのことが好きなんだよ。あ、好きなんだよ。明後日誕生日なんだ。私たちのことなら心配いらないわ。だから立ち入らないで。したんだ。だからそれをするためにお祝いするんだって。抜け子、協力してよ。誕生日お祝いサプライズパーティーに。そういうこと。あんたもグループがギスってるの嫌でしょ。それはそうだけど、なんでサプライズでやる必要があるの？堂々と。ダメ。正面から言ったら心の準備されるじゃん。今日ついて一気に本丸まで攻め込みたい。最大の効果を上げるにはさ。そんなもんかな。でも仲直りのためだったら五木さん一人でやった方がいいんじゃ。できればそうしてるって。ん？これまで散々びっくりドッキリ仕掛けてるから、あたし一人じゃバレんだよね。どんだけやらかしてきてんだあんた。それはそのうち話してあげるから。うん、頼むよ。別に、いいけど。でも、何すればいいの？簡単さ。ブツはこっちで用意する。当日私は姫の誕生日のことなんか忘れてるふりしてるから。打ち合わせした時間になったら、抜け子はブツを持ってバーンと部屋に入ってきてくれればいい。鍵は開けとくし。結構責任重大じゃないっすか。まあね。だから抜け子に頼むんだよ。他の子じゃなくて。うん。わかった。やるよ。
じゃあ細かい打ち合わせはまた。同じ時間を過ごしたことを